皆さんこんにちは、マイプラチャンネルです。今回もご視聴ありがとうございます。今これを撮っているのが10月17日木曜日の午後なんですけれども、あさって10月19日土曜日の午前0時からプライム感謝祭セールが2日間にわたってね始まる予定です。でそれに先立って今日の朝0時ですね、こちらになりますがプライム感謝祭の先行セールが始まっております。でうちのチャンネルでは先行セールが始まる前、昨日の段階で CIO 製品に特化しておすすめセール品動画1本上げているんですけれども、この動画はおすすめセール品紹介の第2弾となりまして、今日の午前中ねいろいろセール会場を見て回ってピックアップしたこれお得だなというものをどんどんと紹介していきたいと思います。で特に今回はもう定番なんですけども、 Amazon デバイス、そして Apple 製品、あとねPC 周辺関連機器を中心に紹介していきたいと思います。それではね始めていきましょう。はい、ということでプライム感謝祭先行セールのおすすめセール品をね紹介していくんですが、その前にポイントアップキャンペーンの案内をしておきます。でお買い物の前にね必ずこのキャンペーンにエントリーするをクリックしてください。その上で期間中に1万円以上お買い物をすると、はい、僕の場合はもうすでにね1万円以上買い物をしているのでこういう表示になっているんですけれども、最大 8% ポイントアップということになるんですが、これね他の YouTuber さんを見ていると最大 12% ポイントアップの方もたくさんいらっしゃるんですよ。どうも普段のね買い物の額によってこのねポイントアップキャンペーンの最大値が変わってくるみたいなんですよね。はい、まあそれはね羨ましいんですがしょうがないとして、僕の場合は 8%、皆様の場合にはね 12% の方もいらっしゃるということですよね。で内容としてはね、プライム会員であればプラス 2%、 さらに Amazon マスターカードで購入するとプラス 3% ということで、ここまではね合計 5%、 皆さん同じなんですよね。で差が出るのがこの下なんですよ。この項目もね人によって違うみたいで、僕の場合はホーム用品、食品、飲料、ファッション、お酒、こういった項目だとプラス 3% になるわけなんですけれども、最大 12% ポイント還元の方はこの項目のところがね 7% ポイントアップということになっているようです。またねこのセール開催に伴ってオーディブルとかキンドルとかですね無料体験のフェアもいくつかね開催されていますので、そちらの方もね試していただけたらと思います。はい、それではねおすすめセール品紹介始めていきますけれども、いつものようにね僕のストアフロントの方にプライム感謝祭2024おすすめセール品まとめとしておすすめセール品をまとめて記載しております。で現在のところね104個の商品を記載しているんですけれども、セールがね進むにつれてどんどんとここにね追加していきます。でとてもね動画の中だけではもう紹介しきれませんので、動画を見ていただいた上でもっと何かいいものないかという方はですね、こちらのストアフロントの方もチェックしていただけたらと思います。はい、それではね始めていきたいと思うんですけれども、まず最初に昨日 CIO 製品をね紹介する動画1本上げたんですけれども、そのね補足から始めさせてください。まず1つ目、こちらなんですが CIO さんのスパイラルシリコンケーブル1メートルのもの、これ新製品で今回のセールね初登場、狙い目ですよというふうにお伝えしたんですけれども、セールが始まってもですねセール価格になっておりません。その代わりにここですね 14% オフのクーポンが使えるようになっておりますので、これをね利用して購入していただけたらと思います。はい、またね、昨日紹介できなかったものとしてこちら CIO さんのスパイラルケーブルなんですが、これはね以前から紹介しているものなんですけれども、2メートルのものが新登場しております。でこちらもねセール価格として表示されていないんですが、ここにですね 14% オフクーポンが記載されておりますので、これを使ってねお得に購入していただけたらと思います。はい、さらにねスパイラルケーブルで新商品もう一つ、こちらはね 1m のものなんですが、何が新しいかというとシートゥーライトニングなんですよ。片一方がライトニング端子のスパイラルケーブルが新登場しております。でこちらもですねセール価格にはなっていないんですけれども、13% オフのクーポンが適用されますので、これをねお使いいただいたらと思います。はい、あとこちらですね CIO マグネット変換アダプターが新発売されております。でこれ何かというと、通常の USB-C ケーブルの先に取り付けて、さらにその先のコネクターが磁石でね取り外しできるというものになっております。まあ今ね同じものが僕の手元にありませんので、これで代用したいと思いますが、
これマグネットケーブルなんですが、ここがね外れるんですよね。中ポコピンになっているんですけれども、ここの部分だけが発売されているわけですよ。で、普通のこういったケーブルに挿してやると、通常の USB Type-C のケーブルがこういったマグネットタイプのケーブルになりますよというものなんですよね。で、こちらはですね、通常よりも 16% オフの1330円となっております。はい、それでは次に Amazon セールの定番 Amazon デバイスに行きましょう。はい、まず1つ目、 Fire TV Stick 第3世代ですね。こちらかなりお安くなっておりまして、40% オフの2980円となっております。で、これ何かというと、ご家庭のねテレビにこちら側ですね、 HDMI 端子につないでいただくと、 YouTube とかプライムビデオとか、あとね、まあ契約が必要になりますけれども、Hulu とか Netflix とかですね、テレビで見ることができる、そういうねデバイスになっております。で、今見ていただいているモデルが、これがエントリーモデルになるんですけれども、できればですね、ご家庭のテレビが 4K 対応のテレビであれば、はい、お値段ねちょっと高くなるんですけれども、こちらをねおすすめしたいと思います。 Fire TV Stick 4K というね製品になります。で、お値段の方が 33% オフ4980円となっています。もう圧倒的にね映像がこちらの方が綺麗ですので、 4K 対応のテレビをお使いの方はこちらをね使われる方がいいと思います。で、さらにですね、これよりも上位モデルがありまして、はい、こちらですね、 Fire TV Stick 4K Max というモデルになります。で、これは何が違うのかというと、まあ、ざっくり言うとですね、処理速度が速いということですよね。もっとねサクサク動いてストレスなく見たいんだという方にねおすすめしたいと思います。で、こちらもね割引率かなり高くて 39% オフの7980円となっております。今回ね、この Fire TV Stick シリーズ3つともねかなりお買い得だと思います。はい、続いて Amazon のスマートスピーカーエコシリーズなんですけれども、まず最初にね入門モデル紹介したいと思います。エコーポップというモデルですね。ご覧の通り、もうスピーカーをポンと置いたような感じなんですが、機能的にはねこれでスマートスピーカーの基本的な機能すべてね使うことができます。で、お値段が非常にお安くて、今回セール価格 50% オフなんですよ。半額で2980円となっておりますので、今までスマートスピーカー使ったことないんだけれども興味があるんだと、試しにねちょっと使ってみたいんだという方にね、もう絶好のチャンスかというふうに思います。で、このモデルは本当に入門モデルなんですが、将来的にスマートスピーカーをいろいろなデバイスとつないでスマートホーム化したいんだという方にはですね、はい、こちらをね強くお勧めしておきたいと思います。エコーショー5の第3世代になります。で、これ何が違うかというと、モニターがついているんですよね。基本的なスマートスピーカーの機能に加えて、モニターがついていることでいろいろね映像で情報を提示してくれると。また YouTube とかですね、動画も見ることもできますし、かなりね多機能に使うことができます。で、後で紹介するんですけれども、リングシリーズと組み合わせて、例えばカメラ付きインターホンの受け手側として使うこともできます。で、お値段の方が 35% オフ8480円となっております。で、これ5インチのモニターがついていて、僕はこれで十分だと思うんですが、もう少し大きいモニターの方がいいという方には、はい、こちらですね、エコーショー8というモデルがあるんですけれども、これねかなり新しい製品ですよね。最近出たものになります。ですので、ちょっとね割引率も低くて 13% オフ19980円ということで、若干ねちょっとお高いかなという感じはするんですけれども、まあ大きいモニターがいい方にはこちらをねお勧めしておきたいと思います。はい、それから Amazon デバイスのタブレットですね。 Fire HD 10タブレットというモデルになります。で、今回ですね、タブレット何種類かお安くなっているんですけれども、実際のところ値段と、あと画面サイズの使用感ですね、そういったところのバランスからいって、このモデルがね一番おすすめじゃないかなと思います。これ名前が10ですので10インチなんですよね。10インチクラスが一番取り回しも良くて、動画を見てもねまあまあ大きく見れるということで、最初の1枚あるいはねサブ的に使うタブレットとして一番ね適しているんじゃないかなと思います。で、お値段もかなりリーズナブルで、今回セール価格 35% オフの 12,980 円となっております。はい、続いてねリングシリーズいきましょう。で、これからですねリングシリーズいくつかね紹介していくんですけれども、基本的には
お子様やペットの見守りカメラ、あるいは防犯カメラとして使えるものだと思ってください。で、映した映像は動画のデータすべてね、クラウドに上げてくれます。また、専用アプリを使って外出先から受け答え等もね、することができます。で、まずね、最初に紹介したいのがこちらなんですけれども、リングインドアカムという室内用のね、カメラになります。はい、こちらのモデルなんですけれども、こちらはですね、コンセントでね、動くタイプですね。で、僕の手と比べていただけると、そのコンパクトさが分かっていただけると思うんですけれども、こういうふうにですね、カバーがついていて、使わないとき、あるいはプライバシー守りたいときは、これをね、かぶせてやると、プライバシーを守ることができます。で、これ開けてやるとですね、ここにカメラがついているんですが、お子様やペットの見守りカメラ、そしてね、防犯カメラとして使うことができます。で、夜間の場合白黒になるんですが、かなり鮮明にね、映すことができます。で、このモデルが一番お安くて導入しやすいと思うんですけれども、今回ねかなりお得な価格になっております。 40% オフの2980円となっています。で、このモデルの派生商品といったらいいんでしょうかね、新モデルが登場しております。はい、こちらなんですけれども、これね、先ほどのインドアカムの土台の部分がこれ動くようになったんですよ。で、こういったカメラってかなりね、視野角が広いんですけれども、それでもね、1個ではどうしても死角になる部分ができますよね。で、そういったところをこういうアプリから角度をね、切り替えて見ることができるようになっております。で、お値段の方が 38% オフの4980円となっています。で、先に紹介した2つはインドア用なんですけれども、今度はね、屋外用です。リングスティックピックアップカムバッテリーという名前で、バッテリーと言いますので、外に置いてバッテリー駆動で使うカメラになります。屋外用の防犯カメラとしていいんじゃないかなと思いますが、こちらもかなりお安くなっておりまして、通常より 50% オフの5990円となっています。はい、さらにね、屋内用のカメラなんですが、今度はリングスポットライトカムプラスバッテリーという商品で、同じくバッテリー駆動なんですけれども、このカメラの両サイドに LED ライトがつきました。で、これによってね、センサーで何か動くものを感知するとパッとライトがつくというようなこともできるようになりまして、防犯的にもね、かなりいいんじゃないかなと思います。ただね、若干お値段お高くなるんですよね。こちら 40% オフでも 14,980 円となっております。はい、リングシリーズの最後、これだけね、ちょっと系統が違うんですけれども、リングバッテリードアベルプラスというモデルで、こちらはですね、カメラついているんですが、カメラ付きのインターホンなんですよね。で、うちはこれのね、先代モデルを使ってるんですが、これ何が便利かというと、まずバッテリーモデルですので、壁に穴を開けて電線を通すというような工事が必要ありません。ですので賃貸でもね、使うことができます。で、またやはりね、リングシリーズ共通しているんですが、こうやってアプリで応答できますので、出先からでも訪問者とね、話すことができるんですよね。で、僕の場合、今まで何が便利だったかというと、この写真がね、まさにそれに近いんですけれども、 Amazon から荷物がね、たくさん送られてくるんですけれども、出先でそのね、配達員さんと応答できて、あ、すいません、出かけてるんです、ちょっとね、玄関先に置いといてくださいっていうようなことを伝えることができるんですよね。またね、このインターホン、ピンポンと押さなくても近づいただけでもう録画開始しますので、防犯的にもね、非常に役立つと思います。で、こちらもね、かなり今回お安くなっていて、 40% オフ 14,980 円となっております。まあ、最近ね、ちょっと物騒な事件が続いておりますので、防犯カメラ検討していますという方はですね、このリングシリーズを検討対象に入れていただいたらと思います。はい、続いてアップル製品いきたいと思います。ただね、今回アップル製品はあまり充実はしていないんですよね。まあ、そんな中でいくつか紹介していきたいと思いますが、はい、まず1つ目、Apple Pencil の第1世代です。一番ね、古いタイプですね。こちらが 18% オフの 13,800 円となっております。で、今回第2世代もお安くなっておりまして、こちらは 23% オフ 16,850 円。これはね、かなりお買い得なんじゃないかなと思います。はい、それから iPad ですよ。無印 iPad ですね。2021年のモデル、大幅にモデルチェンジする前のモデルになるんですけれども、こちらが 64GB モデルが 11% オフの 44,400 円となっております。で、2021年モデルということなんですが、処理速度的にはね、それほど遅くはないと思います。ただ、
ストレージがね 64GB ということですので、まあ、コンテンツ消費デバイスと割り切って使う分にはねこれで十分なんじゃないかなと思います。で、あと今回ね Apple 製品で注目してほしいのはこちらかなと思います。 MacBook Air ですね。2022年のタイプなのでこれ M2 チップ搭載の MacBook Air、 こちらがお安くなっております。で、メモリーやストレージによってお値段変わってくるので、そのあたりはねご自分でちょっと調べていただきたいんですけれども、まあ、ここではね例として 256GB の SSD、 そして 8GB のユニファイドメモリーという商品を紹介しておきます。こちらのモデルですと 11% オフの13万2000円となっております。で、Apple 製品ね人気ですので、もしかするとこの M2 MacBook Air も売り切れてしまうかもしれませんので、もしね欲しいなと思われる方は即ね購入されることをお勧めしたいと思います。はい、ということでね Amazon デバイス、そして Apple 製品を紹介してきたんですが、ここからはですねパソコン周辺機器を紹介していきたいと思います。はい、まずねキーボードいきたいと思います。もうこれもおなじみの製品ですよね。ロジクールの MX キーズミニ KX700GRD というモデルになります。こちらがね 19% オフの 13,480円となっております。はい、それから折りたたみキーボードいきましょう。で、折りたたみキーボードをこれから2つ紹介するんですが、僕が基本的に JIS の日本語配列しか使わないので JIS 配列のものだけ紹介しておきます。まず1つがeWin さんのものなんですけれども、はい、こういった三つ折りタイプで、一番右端がトラックパッドになっているものですね。こちらを紹介しておきたいと思いますけれども、ただしですね、ちょっと注意してほしいのは、JIS 好きの方はここにこだわりがあると思うんですよ。エンターキーです。逆 L 字の大きいモデルではありません。言うならば、US キーボードにちょっとね、日本語配列に変換したというようなキーボード。キーの形になっております。で、こちらがですね通常より 20% オフの3984円となっています。で、逆 L 字の大きなエンターキーにこだわる方はこちらですね。これメーカーさんオミカモと読んだらいいんでしょうか。前からちょっと気になってはいるんですけれども、こちらをね紹介しておきます。色はね白と黒があるんですけれども、ご覧の通り逆 L 字の大きなエンターキーになっていて、右端の部分はタッチパッドになっています。ただね、先ほどのモデルと比べるとちょっとお高いんですよね。通常より 25% オフなんですが、5235円となっております。まあでもですね、僕がそうなんですけども、この大きいエンターキーでないと絶対押し間違えるんですよね。このあたりの周辺のキーをね、間違って押してしまうので、まあそういった方はですね、こちらをお勧めしておきたいと思います。はい、それからね、マウスをいくつか紹介していきたいと思います。まあ、これもですね定番なんですけれども、まず一つ目ロジクールさんのワイヤレスマウス M575S ですね。一応トラックボールマウスの入門機的なものなんですけれども、お値段の方 26% オフの5480円となっております。はい、それからこれね今僕が使っているモデルなんですけれども、ロジクールの MX マスター 3S ですね。まあ、色違いですけれども、こちらのモデルになります。僕が使っているのは白いモデルなんですが、あまりにも使い込んでいて、もうかなりね、汚れているんですけれども、こういったね、多機能型のマウスの中で最高峰だと思います。で、これ何がいいかというと、こちらですね、横スクロールもできるんですよ。これがね、僕の場合は動画編集の時にすごく役立つので、ちょっとね、このマウス以外使えないなというふうになっているんですけれども、通常のねビジネスシーンの場合だと、例えば Excel とか横スクロールを多用するようなお仕事の場合、すごくね便利だと思います。はい、でこちらね 17% オフの 13,980 円となっております。はい、それから今度はロジクールさんのトラックボールマウスの最高峰ですね。 MXErgo MXTB1D というモデルになります。これ最近新しいモデルが出たので型落ち品になっているんですよね。そういうこともあって今回ねかなりお安くなっているんですが、後でね新しい製品も見ていただきますけれども、変更点の大きなところがここなんですよ。小さくてちょっと見えにくいと思うんですけれども、このモデルね非常に高機能ですごくね優秀なトラックボールマウスなんですが、1点だけ気になっていたのが、ここがマイクロ USB なんですよ。ここだけがネックで僕は購入をね踏みとどまっていたんですけれども、ここが新しいモデルは USB-C になりました。
まあ、それ以外ね、ボタンが静音化されたというようなところもあるんですが、機能的にはね、新しいモデルとほとんどね、変わっておりません。ただ、型落ちになったということで、お値段の方はね、お安くなっているので、これはね、考えようによっては、かなりね、お得なんじゃないかなと思います。通常より 27% オフの 12,780 円となっています。で、やはりね、僕のようにどうしてもマイクロ USB はちょっとなという方には、はい、こちらね、新しいモデルなんですけれども、こちらはですね 9% オフと表示されていますが、はい、いつもとね値段変わってないんですよね。セール価格ではありません、まあ、ただねポイントがつきますので、その分ねお得に購入できるということで、まあ、このチャンスに購入されるのもいいかなと思います。一応ね定価よりは 9% オフの 17,800 円となっております。はい、あとねトラックボールマウスでちょっと以前から気になっているのがこちらなんですけれども、親指ではなくて人差し指でこのボールを操作するタイプのマウスになります。これねエレコムさんの製品なんですが、親指でねトラックボールを動かすのって僕はそれほどね得意じゃないんですよね。で、人差し指であればもっとね細かい動きができるんじゃないかなと思って注目しているんですが、お値段の方もねかなりお安いんですよ。今回ですね 56% オフ、半額以下で3310円となっております。ちょっとねお試しで購入するのにも良さそうなね価格になってますよね。はい、続いて左手デバイスに行きたいと思います。ツアーボックスシリーズなんですが、まずは最上位モデルから行きたいと思います。ツアーボックスエリートですね。で、こちらのモデルは、はい、以前のセールでね僕も購入して今使っているんですけれども、主にね動画編集で使っています。で、何が便利かというと、このボタンですね、いろいろなタイプのボタンにその動画編集ソフトの例えばショートカットキーに当たるものを割り振るんですよね。で、特に動画編集の場合はタイムラインを左右にですね動きながら編集することが多いので、その移動とかですね、あとタイムライン自体の拡大縮小なんかここでやったりするんですが、これがめちゃくちゃ便利なんですよね。まあ、これ自体もねこうやってボタンとして使うこともできますし、自分好みでねどんどんとセットアップしていける、これがねすごく魅力的な点だと思います。で、ただねこれ難点を言うと結構なお値段するんですよ。ですので購入を躊躇されている方いらっしゃると思うんですが、通常ね 39,960 円かな、4万円近くするモデルなんですけれども、今回セールでなんと 30% 27,972 円となっておりますので、これはね大チャンスだと思います。ただねこの最上位モデルほどの機能はいらないという方には、はい、まずこちらツアーボックスネオという製品もあります。こちらね先ほどのエリートと機能的にはねほとんど変わりません。何が違うかというと、一番大きな違いは有線接続という点なんですよね。ですので、まあ、これさえ特に気にならないよという方にはエリートではなくてこのネオでもいいんじゃないかなと思います。で、こちらのモデルですと 30% オフの 17,486 円ですので、一気にね買い求めやすい価格になるんじゃないかなと思います。で、さらに機能を減らした商品として、はい、こちらですね、ツアーボックスライトというモデルがあります。で、これはもう見ていただくと明らかに先ほどのエリートとかよりはボタン類が少ないですよね。で、ただ実際たくさんボタンあっても全部使うかと言われたらそうでもないので、まあ作業内容にもよるんですけれども、だいたいこれぐらいのボタン数で使えるんじゃないかなというふうにも思います。まあ、左手デバイス自体がね向き不向きがありますし、最初はねやはりある程度練習も必要になりますので、入門機というかお試しでね使うのにいいんじゃないかなと思います。で、こちら 20% オフの 17,730 円となっています。はい、それからモニターいきましょう。 LG のゲーミングモニターですね。34インチで横に長いタイプになっております。で、こちらのモデルが 22% オフの 46,980 円となっています。はい、またね作業用としては今回ねこちらをおすすめしておきたいと思います。 LG の 31.5 インチのモニターなんですけれども、まあ大体ここを見ていただくとどんな機能かなというのは分かっていただけると思うんですが、なぜこれをおすすめするかというと、お安いんですよ。結構高機能で通常価格8万円超えるモデルなんですけれども、今回 43% オフ 47,300 円なんですよね。これはねかなりお得なんじゃないかなと思います。はい、ご覧の通りね直近1年間で見ても最低価格になってるんですよね。ということでこちらはねかなりお得だと思います。
で、モニターを購入したらね、やはりこちらですよね、モニターアームが必要になってきますので、定番中の定番、エルゴトロンの LX デスクモニターアームを紹介しておきます。で、今回はこの黒いモデルがお安いですよね。 10% オフの 17,680 円となっています。で、僕のような白いもの好きの方もいらっしゃると思うんですが、残念ながらホワイトモデルは結構ね高いんですよ。 21% オフなんですけれども 22,100 円となっております。はい、そしてモニターを使う上で、やはりね、こちらがあるとかなりデスク上がスッキリします。 BenQ さんのスクリーンバー、モニターライトですよね。で、今見ていただいているのがリモコンがないタイプ、一番ねシンプルなタイプになります。で、ただね、リモコンがないとは言ってもですね、ここにスイッチ、操作スイッチがあるんですけれども、ちょっとね腕を上げてポンと押すだけですので、それほどね問題はないかと思います。で、BenQさんのねモニターライトを僕はおすすめする理由は、色温度のねこういう風に変更ができるんですけれども、特にですねこの白い色、本当に白なんですよ。これ変な言い方なんですが、他のメーカーのものと比べたことがあるんですけれども、一番色温度高くした場合に、他のメーカーのものはちょっとね緑がかっていたんですけれども、 BenQ さんのものはちゃんと白い光なんですよね。そこが気に入って、まあ BenQ さんの製品ってちょっとお高いんですが、以後ねずっと BenQ さんのモニターライトを使っております。で、こちらのモデルが通常より 15% オフの 13,515 円となっています。はい、続いてねモバイルモニターに行きたいと思います。これね、以前動画で紹介したことがあるんですが、キャスキングさんのモバイルモニター 13.4 インチで 4K 以上の解像度のあるものですね。 3840×2400 ですので、まあ、縦方向に少しね解像度が余裕がありますよというモデルになっております。で、モバイルモニターで 4K のもの、他のメーカーにもあるんですが、結構こちらのモデルねリーズナブルなんですよね。 23% オフの 19,200 円となっております。はい、次、ボヤタさんのノートパソコンスタンドですね。で、ボヤタさんのスタンドね、セールごとにいっぱい製品が出てくるんですが、今回ね少ないんですよ。セール対象品が少ない中で、まあ、こちらがいいかなということで紹介しておきます。こういったね真ん中のところ、熱対策でしょうね、大きく穴が開いてるタイプなんですが、ボヤタさんの製品ってこの関節がめちゃくちゃ硬くて頑丈なんですよね。そこがいい点で、ノートパソコンをここに置いた場合に、その上に腕を置いてタイピングしても関節がね下がっていかないんですよ、曲がらないんですよ。その点もすごく良くて、まあ、違うタイプなんですが、ボヤタさんのノート PC スタンドを使っております。で、このモデルお値段の方が 25% オフの 3,974 円となっております。はい、それから電源タップですね。こちらセールごとに紹介するんですが、エレコムさんの電源タップで3口なんですけれども、ご覧の通りですね、クリップタイプなんですよ。電源タップ自体が大きなクリップになっております。で、今うちにはですね2つ使ってるんですが、ここにね1つつけております。こういうモデルですね。で、大きなクリップになっていますので、今のようにこの机の端っこにくっつけて使うこともできますし、あとね柱のようなところにも、まあ、この口が入れば止めることができます。で、またねよく工夫されてるなと思うのが、このコンセントの向きが互い違いなんですよね。ですので、ちょっとね大きい AC アダプターとかあるじゃないですか、ああいったものがお互い干渉せずに使うことができます。で、こちらのモデルが 20% オフの 1,350 円となっています。で、この製品には派生モデルがありまして、はい、こちらですね、同じくエレコムさんの電源タップでクリップタイプなんですけれども、 AC3 口と、あとね USB-A が2口ついているタイプになります。で、この USB-A に関しては最大出力 12W、 2ポート同時使用でも合計で 12W ということで、まあ、ちょっとね出力的には物足りない面はあるんですけれども、ご覧のようにですねイヤホンとか小電力で充電できるものであれば、こちらでね十分充電することができます。で、こちらお値段の方が 36% オフ 2,000 トンで99円となっています。はい、続いてこちらエレコムさんのクリーニングクロスですね。もうね知らない人もいないような超ベストセラー製品になってしまいましたけれども、はい、こちらの製品ですね。で、とにかくね毛が細かいんですよ。すごくねこう触ってても気持ちいいんですが、指紋汚れとか油汚れがね本当によく落ちるんですよね。で、また僕ねこのスマホとか iPad の画面だけではなくて、メガネとかカメラのレンズなんかもねこれで拭いております。
もう1枚あるとね、すごく重宝するものですので、ぜひね、1枚購入していただけたらと思います。お値段の方、33% オフの930円となっております。はい、それからエレコムさんのトラベルポーチといいますか、ガジェットポーチになります。はい、これになるんですけれども、ガジェットポーチね、いろいろと使っているんですが、なぜこれを購入したかというと、こういうね、まあ、大きな空間になっているわけですよ。で、このタイプが欲しかった理由は、先ほど言ったこの左手デバイス、そしてマウスをそのまま入れて持ち運びすることができる。そのためにですね、こちらのガジェットポーチ購入しました。で、お値段もね、結構リーズナブルで、通常より 38% オフの1290円となっております。はい、それからちょっとこれね、気になっている製品なんですけれども、これメーカー名なんて読むんでしょう。PZOZ プゾ。わかんないですけども、これ何かというと、マルチ充電ケーブルというもので、こちらの映像を見ていただくのが一番わかりやすいかなと思うんですが、要するにね、ケーブルなんですが、そのコネクターが C2C にもなるし、C2 ライトニングにもなるし、A2C にもなるし、A2 ライトニングにもなりますよというモデルで、まあ、ここについていないのはマイクロ USB だけかなと。それ以外のコネクターはこれ1本で全部いけますよというモデルになっております。で、対応する電力に関しては C2C の場合は 140W なんですけれども、それ以外のものはですね、ご覧の通りいろいろと変わってきますし、あとね、データ転送に関しては 480Mbps ということで、まあ、USB 2.0 相当。まあ、ライトニングがありますからね、しょうがないんですけれども、結構ね、遅いんですよね。まあ、基本的には充電用のケーブルと言っていいと思います。ただこれね、こんな風にまとまるのが魅力ですよね。ケーブルがなくて充電できないっていうような時にね、これ一つ入れておけば、大抵の場合ね、大丈夫ですよね。はい、ということでね、こちらお値段の方が 20% オフ、2000トンで79円となっております。はい、それから大容量のモバイルバッテリーいきましょう。まず一つ目、こちらですね。ユーグリーンさんの 25000mAh、最大出力 145W のモバイルバッテリーになります。はい、こちらになるんですけれども、ポートがですね、2C1A タイプですね。そしてバッテリー残量はここを押してやると、はい、デジタルで表示してくれます。で、25000mAh ですので、それなりの大きさ、重さはあるんですけれども、それにしてもですね、かなりコンパクトにできていると思います。で、昨日ね、紹介したこちらですね、CIO さんの 2万mAh のモバイルバッテリーと比べると、あれ、結構大きいなと思われるかもしれませんが、出力がね、もう全然違いますからね。こちらは最高 65W、こちらは 145W ですので、圧倒的なパワーということが言えると思います。ですので、かなりね、ハイスペックな PC を外でね、よく作業するんだという方にはね、心強い味方になるんじゃないかなと思います。で、こちらのモデルが 29% オフの9985円となっています。で、もっと大きい容量のモデルになると、はい、こちらになりますけれども、ラノさんのモバイルバッテリー 3万mAh で 100W 出力のモデルになります。はい、これがね、実物なんですけれども、こちらはですね、ポートは C1 つと A1 つ。そして、バッテリー残量はね、こういうふうにデジタル表示してくれます。で、3万mAh なんですけれども、先ほどのユーグリーンさんのものと比べると、ほぼね、同じぐらいの大きさなんですよ。ただ出力に関してはこちらは 100W が最高ですのでちょっとね低くなります。まあお使いのデバイスの必要なワット数に応じてね選んでいただけたらと思うんですけれども 145W までは必要ないという方はですねこちらもいいんじゃないかなと思います。でお値段がね結構お安いんですよ。ラノさんの 3万mAh のモバイルバッテリーの場合は通常より 20% オフで7999円なんですよね。ユーグリーンさんのモデルが9985円でしたので、まあ、このあたりですね、出力と容量と価格をね、見て選んでいただけたらと思います。はい、続いて、こちらもね、定番ですね。バッファローさんの外付けハードディスクドライブですね。で、4TB モデルが今回 13% オフの12615円となっています。まあ、このモデルが一番ね、定番ですし、安定してるかなというような感じですね。容量に関しては、あとね、はい、6TB とか 8TB とかありますけれども、まあ、このあたりはですね、お好みに応じて選んでいただけたらと思います。はい、続いて、外付けの SSD。これ、サンディスクさんの SSD ですね。
見ていただいているのが 4TB モデルなんですけれども、こちらが 20% オフの 43,491 円となっております。まあ、こちらのモデルもですね、ストレージ容量に応じて、はい、2TB だと 26,020 円とか、 1TB だと 15,437 円、いろいろとありますので、必要に応じてね、選んでいただけたらと思います。はい、それから自作するためのね、外付け SSD ですね。こちらクルーシャルのモデルになりますが、今見ていただいているのが 1TB モデルで、これがね 51% オフなんですよ。かなりお安くて8221円となっておりますので、こちらね、おすすめしておきたいと思います。でちなみに 2TB モデルも 40% オフの 17,879 円と、かなりねお得なんですよね。容量とね、価格のバランスを見ていただいて選んでいただいたらと思います。であとね、2230の小さい外付け SSD ですね、こちらも紹介しておきます。サンイーソさんの 1TB モデルですね。でこれなぜ紹介するかというと、このサイズ、この 1TB の容量だと iPhone とね、つないで使うことができるんですよね。まあもちろんね、ケースは別途必要になってくるんですけれども、 iPhone とつないで Apple ProRes の大容量のね、動画撮影がしたいというような方にね、おすすめしたいモデルになっております。こちら 1TB が 13% オフの 11,817 円となっています。でそういった小さい外付け SSD と iPhone つないで使ってもらいたいのがこちらなんですよ。エゾさんのフレックス USB C2C の短いケーブル 13.5 センチですね。はい、でこちらですね、同じくエゾさんの製品ではあるんですが、 40GBps ですので、ちょっとね違う製品になります。ただね、このサイズ感を見ていただきたくて、ちょっとお見せしたいと思います。こういった形なんですよ。きしめんのような平たい形で、割とね硬いです。で iPhone と一緒に使うのにね、すごく良くて、この先に外部 SSD をつけるわけなんですが、例えばね、こちらキングストンさんの SSD 試しにね、つないでみますけれども、はい、こんなサイズ感になるわけなんですよ。このサイズ感であれば、このままね、iPhone で撮影してデータをね、直接 SSD に書き込むということができますよね。そういった時にね、ぜひ使っていただきたいケーブルとなっております。で見ていただいているのが、これ転送速度が 20Gbps なんですけれども、 iPhone とつなぐ場合は 10Gbps までですので、これで十分だと思います。一応ね、サンダーボルトにも対応しております。でお値段の方が 7% オフの1380円となっています。はい、今回の最後は椅子をね、紹介したいと思います。 PC 周辺機器というよりはオフィス用品と言った方がいいんですけれども、こちら以前うちのチャンネルでも紹介した浜田さんの E3 Pro というオフィスチェアになります。で今まさにね、僕はこの座っている椅子がこれなんですけれども、詳しくはね、紹介動画を見ていただきたいんですが、まあとにかくね、この椅子が良かったんですよ。お値段がね、安い割にはかなりね、高機能な椅子で、ヘッドレストもね、もちろん角度調整できますし、この肘掛けもね、角度変えたりもできるんですが、一番いいなと思うのがこれなんですよ。腰のサポートです。で、このね、左右に1枚ずつサポートのね、こういうパッドがついていて角度調整できますし、この部分も前後にね、動かすことができます。長時間のね、座ったままの作業でも、これがあることによって腰のね、疲労がかなり軽減されます。で、とにかく高機能なんですけれども、お値段がね、そもそもお安いんですよ。元々の価格が6万6000円台なんですよね。で今回セールになりまして、さらにお安くなっておりまして、 18% オフ 5万4890円となっております。まあ、コロナ以降お家でね、お仕事される方増えたと思いますけれども、一番投資すべきは椅子なんですよね。ただ椅子っていいものはめちゃくちゃ高いんですけれども、この椅子はすごく高機能な椅子と同じぐらいの機能を持ちつつ、お値段ね、半額以下といいますか、まあ、6万円前後ですので、これは本当にね、おすすめしたいと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回はですね、 Amazon プライム感謝祭のおすすめセール品紹介動画第2弾として、 Amazon デバイス、 Apple 製品、そして PC 関連周辺機器を紹介してきました。気になったものはね、ございましたでしょうか。でまだね、本番セール始まってなくて先行セールの段階なんですけれども、これからどんどんとセールが進むことに、おすすめセール品紹介動画もね、第3弾、4弾と上げていきたいと思います。
でまたそれと並行してこちら僕の Amazon ストアフロントの方におすすめセール品どんどんと追加していきますし、そもそもね動画で紹介しきれませんので、ぜひねこちらの方もチェックしていただけたらと思います。この動画が参考になった、面白かったという方は応援の意味を込めて高評価押していただけるとすごく嬉しいです。またチャンネル登録まだの方、ぜひねチャンネル登録をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。